よし、では前回のあらすじ。ガジマの犯行に起こったスカラベはアガーテの処刑を行おうとする。処刑台のアガーテは人々に訴える。心に種族はないと。クリアとアガーテの入れ替わりに気づいたベイグはクリアを救う。だがアガーテは逃亡すると。ということでね、逃亡したアガーテを追っていくんですが、そういえばね、あれですよ、今テイルズアクリルスタンド売ってるんですけど、いろんなシリーズのね。で、リバースのグッズもあるわけですよ。で、そのね、リバースのグッズがね、ウェイグと、まあ、見た目がアガーテの二人が、なんか、一緒にいるアクリルスタンドだったんですよ。で、私さ、そのさ、リバース、まあ、やり始めて、まだなんかちょっと、この、ね、入れ替わりの話とかが確実じゃない時に、そのグッズの発表が出たので、あれって、でも、まあ、クリアの見た目は、レイズとかで知っていたから、あれ、なんで隣クリアじゃないんだろうって、まあ見た目がね、って思った時に、まあこう真相が分かってね、あ、これは、前回のね、処刑台の、ピーチパイの演説の後の二人の話、グッズなんだなって思ったら、ああ、尊いって思った。っていうね、ちょっと小話を挟んだところでやっていきますか。じゃあクリアの体を返せと。アガーテは町の出口の方に行った、うん、早く捕まえてクレアさんの体を取り戻さねえとな、うん、そうだね、アガーテはどこに。早くアガーテを追わないとクレアの体が、うん、じゃあ行きますか。ここ前だね、もうカレギア軍が占拠したね。クレアというヒューマの娘を見かけなかったか。私がいる以上ここでは二度と事件を起こさせやしない。頼みますよ、もう。この時ばかりはカレギア兵頼みますよ、本当に。うん、拘束されてる。クリアとヒューマンの娘を見かけた群馬に知らせてほしい。こっちがいたよな。スカラベさんがガジマ嫌いなの知ってたけど、まさか女王様を殺そうとするなんて信じられないよ、スージ。大丈夫かな。はい。あ、ちょっと、どうせやったらちょっと民家とか見ていきますか。もしかしたら変わってるかもしれない。あ、マウロ。あ、ここは変わんないのね。あー。ちょっと引き続き撮ってるんですけど、前回からね。ちょっと、また、あのシーンを見たくなったね。アガデ様の演説ご立派だった。街のみんなもよく考えてくれるといいんだけどね。本当ですね。ちょっと編集の時にまた見て泣くんだろうな、私。いや、久しぶりに来たわ、ちょっと、涙腺にダイレクトにズキャーンって。はぁ、あ。私だって以前、ガジマと仲良くしてたわ、でもいろいろあったし。向こうから連絡してくれば会ってもいいけど、自分からは。いろいろあったって何がだよって。あ、ちょ。この辺も見ていきます。あ、私わからない。女王様が言ってたこと。ヒューマンはヒューマンでガジマはガジマ。ここにだって種族はあると思う。アガテ様の演説を聞いてた。涙が出ちゃったわ。私の住んでた町でもよくみんなで集まって楽しくやってた。ふるさとに帰りたくなっちゃったな。泣くよね、ほんと。この世界観を知ってるとますます泣くよな、こうリバースの。こっち側。ミルハウト様はガジマは平等に扱わないものを罰するって言ってたけど、町には町の館があるんだからね。は？じゃあお前捕まればいいわ。先日ラジオで暴動を鎮圧した。ここもひどい状況だな。クリアというヒューマン、はい、はいはいはい、ちょっと待ってね。もう探しに行きたいんだけど、ちょっとみんなの話を聞きたいんだ。あ、あんたたちが止めてくれなければアガーテ様は今頃。でもあんたたちもヒューマだ。いつああいう風になるかわかんない。ヒューマが恐ろしいよ。これ、あ、やっぱあれだね。友人だと違うね、やってること。アガーテ様の話いろいろ考えさせられたよ。でも最初に俺たちを差別したのはヒューマたちなんだ。反省すべきあいつらなんだ。そう思っちゃう理由もわかるよな。アガーテ様の話を聞いて、昔はヒューマと仲良くしてたことを思い出したわ。でもヒューマとガジマは決して平等じゃなかった。そのことにも気づいたの。あ
金髪のヒューマンの娘を見なかったか。あ、了解です了解です。私たちも探すので。あんなひどい真似するのはスカラベだけだと思ってたが、ヒューマンはみんな同じだな。誰一人あの食器を止めようとしなかったヒューマメ。あ、ガジュマの誇り。あ、褒められた。やっぱヒューマン恐ろしい奴らだった。だが軍がいてくれるから前より安心で暮らせるようになったよね。それはちょっと良かったよね。ガジュマとヒューマンは決して分かり合い、わしはニオとヒューマンを信じない。悪いように作用しているところもあるね。クリアの演説。まだヒューマン全てを信じる気にはなれないけど、アガーテ様を助けた時あなたたちは立派だったわ。ありがとうございます。あなたのような立派な方はこの町にもいてくだされば安心なんですけどね。もうヒューマンの目を避けて暮らすことはない。アガーテ様のおかげだ。あーあー、反逆者じゃないんだよ。こともあるに女王様にあのような真似を。ヒューマンどもはみんなスカラベと同罪だ。厳罰を与えるべきだ。結構過激派もいるよねお互いに。やっぱりね、ガジュマ様のおっしゃったことを私たちは重く受け止めなくてはならない。だが本当にガジュマとヒューマンは同じ心を持っているのか。だとしたらなぜ私たちはいがみ合ったり争ったりするの。私には分からない。さてじゃあ参りますかね。ちょっと待って、ヒューマン側だね。あのユージーンの反応見てないわ。ユージーン見た時の。まあ、何人か見ていきますかね。私覚えてるよ、この橋を通っていたあのガジュマの娘が、あれが女王様だったなんて。私は悪いことは何もしてないよ。まあ来世でやり直してください、あなたみたいな人は。ヒューマとガジュマお話ししちゃいけないの。でもおじさんヒューマと仲良くしてる、変なの。あれは本当に女王様なんか。どうして女王様がスカラベさんに連れて帰ったんだ。そんな変だと思わないか。はいはい、じゃあちょっとこっち行くよ。あ、ミルハースト見つかった。見つかってないね、この様子は。陛下は見失ってしまった。クレアをずっとこのままの姿にしてはおけない。早く探し出して。分かっている、陛下は私が探し出す。そして元の体に必ず。頼むぞ。ミルハウスト。ミルハウスト。俺たちもアガーテを。はい、もちろんだ。ちょっと待って。あ、そうだ、お前のこと忘れてたよ、シャオルン。大切なものを失ってどういうこと。君たちにそんなゆとりはないよ。君たちは何よりも早く浄化を済ませたかったんじゃないのかい。早く僕のところにおいで、世界を浄化する力を手に入れるために。クレア様はどうするんだ。大事なのは心でしょベイグ。君の大切なものは失われずに済んだんだ。クレアのことだったのか。それは僕はバビログラードにいる。近いうちに会えるのを楽しみにしているよ。バビログラード、どこだ。バビログラードの一回行ったところやんな。突然びっくりした。それでどうする。まあ、魔王はね、生まれがそうだからしょうがないよね。聖獣たちが作り出した人間ですから。まあ、魔王を介して聖獣が話してくることもあるんでしょうね。クレア、クレア。私なら平気よ。この体にも慣れたし、皆さんが一緒なら安心だわ。それに私は私だから。クレア、本当にいいのか。ええ、行きましょう、バビログラードへ。お、改めて皆さんよろしくね。ああ、
もちろん三話なしで行くぜ。よろしくな、クレア。こんなことを言うべきではないのかもしれないが、アガーテ様の体に入ったのが君でよかった。うん、元に戻るまで必ず君を守る。命に代えても。出発しよう。うん、バビログラードでシャオルーンが待ってるよ。バビログラードどこにいるんや、シャオルーン。じゃあクリアが同行します。あー、お帰りなさい本当のクリア。よし、操縦進行の地、そうなんだよね、あそこなんだけど。目的地はバビログラードよね。うん、あ、行くぞ。久しぶり。そうか、今までクレアはアガーテだったから、サレにさらわれて以来お前とはずっとそうね、久しぶりね。いつぶりの再会よ。どうしたの。いや、久しぶりという感じがしなくてな。私の姿をした女王様とはずっと一緒だったものね。でも私はとても久しぶり。いろいろあったもんね、あなたね。スカラベのその後。スージーのお父さん、大変なことになっちゃったね。捕まるだろ。親父さんを軍に拘束されちゃって、スージーも気の毒だよな。スージーに会ってくいるかな。中身がクレアさんだったとはいえ、ね、陛下を処刑しようとしたわけだからな。確かにあのおっさんの考え方には悪いところもたくさんある、うん、でもよ、元はといえばアガーテが悪いんだろ。なんかよ、なんか納得いかねえよ。でもあれでしょ、スージーがさらわれてもさらわれてなくても、もともとガジマを見下してたようなやつなんやろって思うけど、でもやっぱりなんか娘さんがさらわれたことはちょっとお気の毒って思うよね。ガジマの体ってどう？ねえクレア、ガジマの体ってどんな感じなの？とっても身軽な感じかな。それにとても快適。快適？どういうこと？毛皮のせいか、暑い時も寒い時もいつもちょうどいい感じになるの。へえ。でも匂いとか味とか感触とか、そういうのはヒューマと同じみたい。なんかこうあれだね、なんだろう、クレアが他のメンバーと話してるの見るとすごいほっこりするわ。可愛い妹。こうしてクレアさんと一緒に旅するのって初めてですね、うん、ええ、よろしくね兄よろしくお願いします。なんだか可愛い妹ができたみたい。アニーはヒルダの妹だからだめだよ。僕が弟じゃダメ。可愛いかよ、クリアの演説。え、泣いたわ。すごいねクリアさん、大勢の前であんなことをスラスラ話せてさ。ううん、うん、思ったことを夢中で話してただけ。すごくなってないわ。いや、すごいよ。僕にはできそうにないもん。そうね、あんたは余計なことばっかり喋ってるもんね。お姉さん二人に囲まれて、あんた僕に意地悪なことばっかり言ってさ。なんだ、逃げた。アガーテ。アガーテはなぜ逃げたんだ。みんなに責められて、いたたまれなくなったからだよ、きっと。それにクレアさんの体を返したくなかったから。本当にそうなのか。どういう意味だ。いや、他にも何か理由があるような気がする。それ私まだ分かんないんだよな。まあ進めていかないとダメね、愛の力。クレアさん、処刑台に上がった時、怖くなかったんですか。少しだけね。でもどうしてかな、ウェイグが助けに来てくれるような気がして。愛だ愛の力だ。これこそ真の愛ってやつだ。愛の力や。そうかもしれませんね。ティトレイさん、向こうでベイグさんが怖い顔して見えてますよ。大地に生きる人。大地に生きる人か、いい言葉だよね。ああそうだな。みんな人なんだよね。ヒューマもガジュマもなく人なんだ。いきなりどうしたんだ、アマオ。ううん、ちょっとクレアさんの言葉に感動しただけ。感動するよ。聖獣は青の町で待つ。バビログラードでシャオルーンが待ってるよ。はーい。ちょっとスージの様子見てから行くか。あ
リバースのキャラみんな好きだけど、やっぱベイグとクレアは突き抜けて好きだな。いいキャラしよるって。スカベの絵は我が軍の管理官にある。下手なことをすればそれは国家への反逆を意味するということを忘れるの。なんだよお前は。スージお嬢様の元気がない。連れ去られた事件というスカラベ様の件という、まあ、スージーはほんとかわいそう。あ、スージー、お父様、お父様がどうしてこんなことに。スージーさん元気を出して、ミルハーストさんは悪いようにはしないって。あなたのせいじゃない。何もかもあなたのせいよ、あなたの。ああ、大丈夫かな。今何も考えられないの。あ、ここ入れるんや。あ、ここスージーの部屋か。まあ、クソな親でも自分の親であることに変わりはないですもんね。なんかアイテムとかないかな。いや、この件がきっかけでさ、スージーもガジマ嫌いにならなきゃいいけど、ちょっと心配になるな。さて、じゃあバビログラードに行きましょう。これなんか、あれかな？船出てんのかな？さて、変わったわね。そういえば、ハックさんやラジルダのイゴルさんとも知り合いなの？ハックやイゴルを知っているのか。あの二人には随分世話になったが、うん、お世話になりましたね。だって海岸に打ち上げられていた私を助けてくれたのはイゴルさんだもの。そうなのか。あ、そうなんですよね。なんだベイグ、随分変わったわね。そうか。前よりも心が外に向いてるって感じがする。すごくいい感じ。いや、僕は何？ねえ、もしさ、女王様のフォルスを使ってザピーと僕の心が入れ替わったら。なんだよそれ、そんなことあるわけねえじゃん。だからもしも、もしもだよ、うん、そうなったら僕ってザピーなのかな、僕なのかな。お前難しいこと言うね。よくわかんねえけど、うん、ザピーになってもマオはマオじゃないのか。言葉は通じないだろうけどさ。そんなもんなのかな。なのかな。よし、あ、そうだ、先にね、ちょっとね、メセチの洞窟行きたいっすね。解読が進んでるみたいなのでね、ちょっと見てみたいかなと思います。ということで、じゃあメセチの洞窟まで移動します。先に、うん、着いた。内容聞きたいか。はい、これまで分かってるのはこんな感じさ。あれ、これ同じじゃない。あ、次あるか。まだまだ解読を続ける。あれ、かつて聖なる戦いと呼ばれる争いがあった。聖なる王がヒューマンを殲滅しようとし、聖者たちは闇、炎、風の力で王と戦い倒した。世界に思念が散って人々に取り付き苦しめた。聖者は聖なる力で思念を浄化した。あ、でも進んでんのかな、多少。指揮表を読む。ほほほ。まあ、いっか。じゃあ、行きます、バビログラード。お待たせしました。ごめんね。よし、じゃあ、バビログラード着きました。思念の影響。この町は比較的、思念の影響を受けていない感じがする。あの聖殿の影響だろうか。聖殿に行った方がいいのかな。意味なく聖殿と呼ばれているわけではないだろう。何らかの思念を弱める要素があるような気がするんだが、それでも思念の影響を受けてる人はいるよ、うん、それほどにこの思念というのは強力なものなのか。よし、じゃあ行きますかね。じゃあ聖殿に行けばいいんだな。あれ、なんか人、あれ、ここにいたよね。あれ、人、あれ、男、あんたってブスに、は？ガジャマの美的感覚で見たらヒューマンの体なんてみんな気持ち悪くて耐えられないけど。お前、あ、これ怒るわ。え、なんでそういうこと言うの？
人の外見についてさ、思うのは勝手だけど口に出すやつって最低じゃないって思いません？ヒューマン、ヒューマンだから憎いんだよ、消えろ。あれ、ここのヒューマンとガジュマンで恋愛していたあの二人はどこに行ったんや。あ、開いた。以前お会いしましたよね。うん、ちょうどよかった、お聞きしたいことが。はい。昔東大陸の北方にハーフが暮らす町があったと聞きました。へえ。皆さん、旅の途中で何かお聞きになったことはありませんか？なぜそんなことを知りたいんだ？もしかして移住するとか、二人で。戒律に種族の対立、この町に僕たちの居場所はもうありません。そこなら私たちのような二人でも居場所を見つけられると。ああ、冗談じゃない。ガジュマとヒューマが愛し合うなんて私は認めない、絶対に許さない。ヒルダさん、行くわよ。あ、ヒルダ。シャオルーンはどこに？シャオルーンはバビログラードで待っていると言っていたが、聖獣にゆかりのありそうな場所を渡ってみよう。うん、ヒルダの素性。ねえフェイグ、さっきの二人を見てヒルダさんはどうしてあんなに怒ったの？あ、それはヒルダがハーフだからだ。え、ヒルダさんがハーフ？ああ。まさかハーフが本当にいるなんて。あ、びっくりするよね。どこにいるのかな、どこにいるのかな。シャオルン、バビログラードで待ってるって言ってたけど。うん、さっきの二人戻ってんのかな、場所。え、どこにいる？ちょ、この二人の行く末も気になるよね。一体世の中はどうなってしまったんでしょう。うん、なんかハーフの街なるところがあるのか。ちょっとね、また移動が自由にできるようになったら見つけてみたいですね。あれ、ミラって、お、あれ、この人ってあれじゃない、なんか、あれ、あれ、クレアと一緒に いなかったっけ？違うか。まあ、とりあえずこっちに行ってみるわ。久しぶりだな、ここな。待っていたよ、ベイグ、みんな。あ、シャオルン。俺は何をすればいい？僕は面倒なのは苦手なんだ。率直に言おう。はい。ベイグ、これから僕は君に3つの試練を与える。はい。その試練を乗り越えられたら、僕は君に力をあげるよ。今度ベイグの試練なんだ。一番最後に来るかなって思ったけど。3つの試練、それは君にとってはとても辛いものだと思う。それでも君は試練に挑むかい？当然だ、俺はそのために来た。うん、君の覚悟しかと受け取った。試練を始めよう。はい。おー、ベイグの試練か。1つ目の試練は僕のところへ来ること。はい。それだけか。僕のところに着いたとき同じことが言えるかな。ん？百聞は一見にしかず、さあおいで。どんな見た目してんだろう、シャオルン。おお、開かれたな。必ず、シャオルン、必ずお前のところに行く。へえ、ウェイグ最後じゃないんだ。じゃあ誰だろう最後。あと残ってるのは友人とヒルダだよね。ヒルダがどうなるのかめっちゃ気になるけどな。はい、じゃあ今回ここまでにします。ご視聴いただきありがとうございました。